にちは、大五郎です。今日は珍しい中国の電気自動車を直していくよ。いつもの部品屋さんにバンパーとフェンダーを頼みたかったのに注文できませんでした。しょうがないから叩いたよ。手でも押したよ。アーチの部分と薄いプレスラインがめっちゃ大変。パネルを伸ばさないようにひたすら叩きます。板金ハンマーはすんごい古いです。父親の形見の工具はちょいちょい登場してます。いい道具は使いやすい。絶対買った方が安い。中国のメーカーさん、部品流通よろしくお願いします。ちなみにこの電気自動車、遊園地のアトラクションのような音がします。ウィーンって近づいてきたらすぐわかる歩行者に優しい車です。あとスポット溶接跡も最小限に抑えてあって軽量化に貢献してるようです。スポット増しなんてしちゃダメですね。とりあえずこんなもんだ。次はワンパー。切れちゃったので温めて形を戻してから裏から専用の補修材でくっつけたよ。もう一度温めてハンマーや手でほぼ手で直します。サンダーで叩いたとこを鳴らします。ウインカーカのプレスラインに気をつけて。そうこのサンダーめっちゃ優秀でお友達に借りてます。いつもありがとう。ダブルアクションより元気で後半の伸びにも対応。オイラも欲しい。この後は板金パテ行ってみよう。プライマーなしでいけちゃう素敵なパテ。こちらはダブルアクションで作っていくよ。仕上げは手。ウインカー下のプレスラインの成形です。途中から薄く消えていく感じ。何回かに分けて削ります。色合わせです。タッククロスでゴミ取り。捨て拭きからの本拭き。大変だったけどあともう少し。塗れました。フェンダーとバンパーを取り付けます。最後にグリル。ほとんどはめ殺しで外すこと考えないのかな。完成です。薄ぼけたラインもできてよかったです。